こんな感じで一つのところに長時間はかけません。なぜならばデコボコしているから。なんか豪雨が来たみたいになって種がどんどん流れていっちゃうんで、こうやって適当にさーって短時間で済ませて水をかけます。でも水をやりたて、違う、種をまきたてなので水はたっぷり与えたいんですよね。なぜかというと、雑草が生えてくる前にとにかく全面を野菜の発芽で、グラウンドカバーをしたいというか、雑草が生えるまでに負けるな、先に野菜を発芽させたいので、こんな感じでどんどんやっていきます。